腹すいたね。今ミルクあげるからね。そんなに慌てないの。ん？おいしい？よかったね。あんた生まれるとき難産で大変だったのよ。元気に育ってくれてよかったわ。でも、桜は相変わらず。見てんじゃねえよ。一命は取り留めたけど、記憶をなくしてもう一年。未だに私のことはわからないみたいだし。あ、もうお腹いっぱいかな？じゃ、ゲップしようね。何言ってんだこいつ。よーし。じゃ、ちょっと待っててね。はい、ゴローン。さてと。さくら、そろそろ出かけるわよ。やだね。あ、こら、逃げないの。病院はやだ。そっちはダメだって。ベタベタ触られんのも、注射されんのも、ごめんだっつーの。まだ荷物片付いてないんだから。うるせえ。よっ。危ない。はぁ、崩れた荷物と一緒に体が宙に浮いた。あれ、この感じ前にもあったような。さくら、大丈夫？あれ、あけみ。どこも痛くない？確か車にはねられて。あ、受け止めてくれたのか。ありがとう。ちょっとくすぐったいって。さくら、私がわかるの？当たり前だろ。よかった、記憶が戻ったのね。記憶？そういや、ここどこだ？ずいぶん散らかってるなぁ。ん？あの封筒は。さくら、急にどうしたの？やっぱり、和樹の封筒だ。あ、去年さくらが持ってた封筒。去年？バタバタしてたからしまったまま忘れてた。開けてねえのかよ。ごめんごめん、せっかく届けてくれたのに。どれどれ？指輪と手紙？明美へ。勝手なこと言ってごめん。俺は明日、脳の手術を受けます。万一失敗して、後遺症で記憶がなくなり、半身不随になってしまえば、君に迷惑をかけてしまう。だから別れようと決めた。俺のことは忘れて、幸せになってください。この手紙は、俺が君を愛した証です。今まで、ありがとう。記念日の桜、弾けなくてごめんな。これは俺の未練なんだけど、もし俺が、無事に退院できて、君が許してくれるなら。来年の記念日、あの桜の下に来てほしい。来年の記念日って、明日じゃない！でも、もし手術に失敗してたら。そんなわけねえだろ。行くのが怖いよ、桜。たく、世話の焼ける。ちょっと。明美から奪った手紙を加えて玄関まで走った。桜、和樹は絶対来る。桜も和樹に会いたいのね。明美だってそうだろ。わかった、行くだけ行ってみよう。次の日、明美に連れられて行った公園では、満開の桜だけが風に揺れていた。ごめんごめん、もうちょっとだけお外にいようね。和樹、いねえなぁ。え？明美？なんでここに？どうしよう。明美が来ないことを確認して、けじめをつけるつもりだったのに。手術、うまくいかなかったのかな。
子供ってことは、誰かと結婚したのか。ん？あ、カズキ！サクラ、どこ行くの？今さら出てっても、迷惑だよな。さよなら、アケミ。お幸せに。バカ野郎！って！引っかかれた。さくら！何帰ろうとしてんだ。どこ行ってたんだよ。心配したんだぞ。さ、帰ろう。だから帰るな。カズキ。アケミ。よかった。手術成功したのね。どうしてそれを。ちょっとごめんね。うん、かわいい赤ちゃんだね。でしょ。よしよし。結婚したんだ。結婚？おめでとう。え？じゃあ行くから。待って。え？結婚はしてない。でも子供、指輪も。指輪？ああ、これ綺麗でしょ？結婚指輪。そうみたい。みたい。ほら、よーく見て。ん？嘘だろ。ほんとよ。ありえない。だって、これは。そう。さくらが届けてくれたの。まさか。そのまさか。感謝しろよ。じゃあ、手紙も。読んだよ。だから来たんじゃない。病気のこと、どうして言ってくれなかったの？アケミに迷惑かけたくなくて。そんな水臭い。許してくれるのか？私はカズキと何があっても離れる気はなかったのに。無視かよ。ありがとう。アケミ、絶対幸せにするから。その子のことも大切にする。だから、結婚してください。喜んで。やったー。この子のこと抱いてあげて。うん。あ、でも泣かないかな。大丈夫よ、あなたの血が入ってるんだから。あ、そっか。しっかりしろよ、お父さん。赤ん坊はカズキの腕の中で嬉しそうに笑ってる。風に舞う花びらにふと見上げれば、去年は見れなかった桜。三人と一匹で見る一年遅れの桜は、一生心に残る思い出の桜となるだろう。